高東川は、香川県中部を流れる高東川水系の本流で、二級河川。下流部では、高東川とも呼ばれる。香川県北郡三木町大麻岡山の、佐貫山脈高泉山に発信西に流れ、高松市塩野江町や須原下付近で北に向きを変える。高松市香川町側東場から、佐貫平野に出て、高松市に北町と高松市号東町の境界から、 瀬戸内海に注ぐ。上流域は花崗岩からなり、河しの岩が白く際立っている。支流のうち、馬川にはうち、馬ダムがあり、地水と考え、生活用水を担う。河東川とうち、馬川の合流点に塩の江温泉があり、中流域では高松空港の東をかすめる。江戸時代の初頭まで河東川は、現在の高松市香川町王の辺りで二つに分かれ、 分流は、現在の水路、本流は、市の宮から、室山のふもとを通り、現在の高松市街地を北上して、高松城の西側付近で海に注いでいた。高松市街地において、本流の西側の包みは、渋垣地蔵や宝泉寺付近、東側の包みは、現在の田町商店街、南新町商店街付近にあり、ほぼ現在の中央通りに該当する。 当時の本流は堆積した土砂で川底が浅くなり雨が降るたびに洪水を起こしていたため1637年西島八米により本流を当時の分流であった現在の水路に切り替えられた。ありがとうございます。